はいどうもゴーヤンです。今回はですね、爆絶アルカディア、こちらの方に自陣星5パーティーで挑んでいきたいと思います。一応アイテムはヒットポイントと、敵のヒットポイントを 10% 削るやつの2つを使っております。まあ、10% 削りはねちょっと甘いかなと思ったんですけど、甘いにも勝てなかったんでちょっと後半使ってました。でヒットポイントアップに関してはさすがに使わないときついかなっていうのでずっと使ってたんですけど、まあ、それでもねヒットポイントこんなもんなんで、まあそれぐらいはしないときついかなっていうところは正直あります。でバトル1に関しては2手目がね左に行く方右に行く方2パターンいらっしゃると思うんですけど、攻め方としてね、このパーティーで行く場合は多分2手目左に行かないと削りきれなくなると思うので、1手目2手目3手目ぐらいまではもうほぼほぼ固定されたような打ち方でやってます。あとはねやっぱねちょっとしたズレとか初期位置のズレで入れ板も出てくるんですけど、大体ねこの動画の感じでロンロンでも抜けていくことができると思います。でフレンドはほんまにあのアテナの付属性耐性がめちゃくちゃやっぱ強いんで、アテナ一択かなっていう感じですかね。 SS も優秀ですし、でロンロンなんですけども、そこでも取れる星4号のキャラクター、降臨のキャラですね。で今現在ですね、図鑑で相当したら分かるんですけど、水属性の反射のアンチブロック持ってる星4号のキャラってロンロンしかいないんですよね。でガチャゲンを含めても反射はいなくて、貫通で少し前のファイナルファンタジーコラボのバッツ、さすがにねバッツ3は絶望的やと思うんでやってないですけど、一体入りとかやったらねむしろ強いんじゃないかぐらいの感じですけど、さすがにね3体は無理かなっていうところで、まあもうロンドン3体一択かなっていう感じですね、星5でやる場合。で他のね降臨のキャラは、まあ降臨者当初でいくとまあほとんどキャラがいなかったんですけど、始皇帝、ゴルディ、バルディ、バールの3体のみやったと思うんですけども、そこから進みまして、まあ芝居ね、芝居が出てきてで出てますよと、プラスまあ使えるかどうかすっごい微妙というか多分使えないと思うんですけど、一応ねクラーケンとかもね新しくブロック持ってる水属性の反射のキャラとしては出てきてはいますけども、まあ正直降臨枠としてはねもう芝居が強すぎるんで、手持ちがガチャゲンいなければ芝居3とかもしくは、バールをねチョコで回りまくって6体作ってそれぞれに身をつけてバール6体とかですれば、6体じゃない、その三月のバール3体とかですればもう全然余裕でいけると思います、クリア自体は ね。星5のキャラはね、星4、5のキャラはね身つけれないですし、ましてはねこの氷のキャラつけれないですから、まあアテナでね一応線型系があれば乗るんで、まあそれがついてるのがいたらいいかなぐらいの感じではあるんですけど、特に過激とか仮面とかがついてるといいかなとは思いますけど、今最後に使ったこのフレンドは特についてなかったと思いますね、線型に関しては。同族がついてるのかな多分。で SS が貫通変化なので、うまいこと配置してヒットストップ、貫通ヒットストップが狙うことができればゲージ飛ばして倒しきれるんじゃないかなっていうのがあって、まあクリアできる可能性は一応ね見込みありで挑んでおります。ただねもうほんまに道中が辛いですね。この右下にいるイフリートとかバトル4以降出てくる羊バフォメットとかがしっかり挟まってもワンパンできない可能性があると、まあしっかり挟まれてないから倒せないんでしょうけど、普通に星5、6のキャラやったら倒せてるような角度で入っていっても少し残るようなことがよくあったんで、それがやっぱ辛いですね。
ただ貫通変化性素はほんまに強いんで、今回はねバトル2で結構やばかったんで全員打っちゃいましたけどね、こことかもね確実に弱点仕分けるんで結構いいですよね。でアテナが全部溜まってたんでここでも打ちます。でないとちょっと削りきれないかなっていうのがあったん でアテナの打ち方なんですけど、普通の他のクエストやったらね、敵を殴りに行かずにひたすら横勘縦勘とかでも結構ダメージ入るんですけど、シールないしチョコレートの動きが読み切れないというか、しっかり弱点に当たるかどうか正直怪しいの でそこまでダメージが出ないんですよね。なんで確実に自強回生すと思って直接仕掛けに行った方がいいと思います。とりあえずね縦のラインにさえ、縦のラインというか下のラインにさえね入らなければそこまで痛いダメージは食らわないので、まあ、それを意識して立ち回ることと、まあ下のイフリートのね火柱が出される前に左から先倒して次右倒すってことができれば、ここはねまあなんとかいけるかなっていう感じです。まあ SS があればそれはそれでもいいんですけどっていうところですね。でここは下挟まりに行こうかなと思ったんですけど、上ガイドが出てたんで見てみたら普通にはまれる角度だったんで上はまりました。こっから先はねバフォメットをほんまに早めに出しとかないとボス回復させられるし自分は回復できひんし足遅いしみたいな感じなんで結構きついんですよね。でここも回復行こうかと思ったんですけど、次アルカディアのターン攻撃がないんでとりあえずバフォメットを先2体とも処理してしまって、で全力で回復しながら攻撃も当てていくという感じでいこうと思ったらイレバンと、もうアルカディアはねイレバンもギミックなんでそれもね踏まえた上でもうほんまに寸分たりとも誤差のないショットを打っていかないといけないんですけど、まあ厳しいですよね。でこれもまあ足踏めるようにでも薄すぎないように打って、そしたらまた入れます。で思ったより回復できてないんで結構やばいんですけども、まあアテナでねさすがにしっかり回復できるだろうと思いきや謎マッチ、もう弱点じゃないところにマッチしたらねもう全然ダメージ入らないんでこれちょっとやべえなってなったんですけど、とりあえず確実に弱点を通過しながらヒーリングよりも拾うために SS を打つ。ヒットストップ用に全員使うとかは避けたかったんですけど、まあ、そんなこと言う前にまずたどり着けなかった話にならないので打っていきます。バンバン打っていきます。でここはもうこの剣が湧いてたのが非常にありがたかったですね。この剣なかったら、まあ、ここで負けてたかなぐらいの感じやったんですけど、まあ、剣があったんで、結構なダメージが入って、で、このロンドンで、速度アップないですけど、確実に弱点通過し倒しました。言うて、バフォメットはね、回復だけなんで、まあまあ、死ぬことはないかなっていう感じで、処理優先で処理しきることができたので、バトル5突入という感じで、でここもまあイフリートを早めに倒して火柱出したくないんですけど、まあ、配置的に無理やったんでさっきと同じような感じでまず上のバフォメットを倒していきます。で正直ここにアテナを配置することができればここのアルカディアの弱点は頭の上にしか出ないので結構いけるかなっていうのがあって、まあいろんな意味で上に配置しました。でこれがさっき言ってたやつですね。結構角度つき気味で入っていって挟まっても倒せない。で左のロンドンは位置が悪かったんでとりあえず角度つけていったらハマったと、まあこれはもうほんまに単のラッキーでしたね。あれ倒せなかったら相当きつかったと思いますね。でここもまあいろいろ迷いましたけども暴れて火柱食らうぐらいやったら確実に右のやつを倒すと、で火柱が3つ消えます。で次アテナなんでもうほんまに真ん中ぐらいにいるんで縦勘決めれば2体とも倒せるかなっていう感じで打ったら、まあようわからんバウンドして挟まって倒したと。でこのロンドン以降はもう縦勘で少しでも弱点をしばいて残り6体以内に倒さないといけない。でアテナはあんまりずらしたくないですけどあんま気にしててもしょうがないんで、とりあえずいっぱい動いて回復もしないといけないんで
で、ここでねうまいことバフェット倒しきってくれてよかったんですけど、またわけわからん入れ番してどっか行っちゃったんで、このアテナまでの2体のねロンドンでできればバフォメット倒しきりたかったんですけど、全然無理でしたねで即死までが3ターンなんでアテナ打つしかないと。でここでもしバフォメットが処理できてればアテナ SS でスピードアップも入ってアルカディア倒すことができてたんですけど、そしたら、次右上のロンドン始まりなんで右上のバフォメットをまず倒して、でその後まあねまだ立ち回り方はいろいろ広がったかなっていうところだったんですけど、とりあえず打つしかなかったと言って、でバフォメットは一応倒しきれたんですけどアルカディア倒しきれず、でここであと2ターンあるんでまあ迷ったんですよね、倒しに行くか回復するかみたいな感じで迷ったんですけど、まあ縦間回復でも良かったかなっていう感じですね。多分それでも全然倒しきれたかもしれないですし、ここのこと考えると配置がもうめちゃくちゃなんですよね、誰一人として良くない配置っていう状態やったん でとりあえずでもね上を倒さないときついかなっていうので上に行きましたけども、まあ全然やっぱねちょっとぐらいしばらくも倒せないので、そのおかげでね下のロンドンがすごいいい配置ができたので、ここで左の装甲をぶち壊しに行くべきでしたね。ロンドンで下上上から装甲を2回ぐらい叩くで、アテナの当てたアテナ友情が出てそれでそれも装甲に入るで、アテナが縦間もしくは横間で左の装甲を完全に壊しきるで、左のところにロンドンの SS を打ち込めば完全ヒットストップ出るかなっていう可能性はあったと思うんですけど、まあバフォメットをハマりに行って回復とかしたいなっていうような感じで中途半端ショットが続いて、まあいずれにしても打つしかない状況だったんですけど、多分これねあのボスに当たる前に先に装甲に当たってるんですよね。でも装甲にも大したダメージが出てないので、結局そのヒットストップ貫通ヒットストップに関してはロンドンぐらいの自強化 SS では出ないのかなってちょっと思い始めてますこの結果を受けてね。まあでも走行を壊してたら可能性あったかなっていうのも正直あるんで、走行でね減速して結局ボスに乗らなかったっていうのもあると思いますし、走行にはそもそも出ない可能性もあったんで、まあまだね検証はしていきたいと思いますけども、とりあえず今回はボス1まででした。惜しかったですね、可能性はあったと思いますねやっぱりね。ということで次回頑張りたいと思います。ぜひいいねとチャンネル登録よろしくお願いいたします。